ポンズと1匹いませんがどこでしょうかと。こうなるとあなたこちらにいるってことはこちらに子犬がいてるってことですか？ここ連れてこないでって何回も言ったでしょ。ちびちゃんどこやったんや。隠してもバレてるぞ。あなたの巣はあっちでしょ。うんこがつくやん布団に。もうじゃあ戻ってください。うんってか忘れんといて。